じゃあ行きましょうかね。地上最強 VS 地下最強。雷の種を持っている場合、火気効果を獲得する。チーム全員のクールタイムマイナス 25%、通常攻撃と銃撃の、攻撃速度がプラス25。またフィールド上のキャラクターの通常攻撃と銃撃が敵に命中したとき、敵の位置に元素ブラストを1回起こし、周囲の敵に元素ダメージを与える。元素ブラストはランダムか。2秒に1回。あ、ハードからやってみようかな。こいつだっけ？終焉の瞬間。逆らえません。判決を下す。陣営のごとく健康よ、世の乱れを切り尽くせ。私に神聖を。いや。終焉の審判。危な。どこ行くんだあいつ。12秒間すごいなこいつ。クレジーな人たくさんいらっしゃい。そうです、1試合目は回復全部使い切り、2試合目は回復持たず、3試合目は回復大量に持ったが結局回復使わなかった。歌みたいになっちゃった。歌みたいになっちゃった。あ、本当だ、いけてる。上の方クリアしたら下のはもうクリアしたとみなし扱いになるっていうなってたね。このタイミングで絶対出すんだな、あれ。
何？まだおった。際どいところ。いや、ここでシールド行くんか。いや、シールド出ると無理だわ、それは。あと5足りない。あ、こんなところか。どこ足りないな。ちょっと待って。これあと何回かちょっと見ていい？深淵当たって間もないんだね。セピロス剣当たって間もないんだな。まあそう、全然引かないから覚えてないもんだね。そうか、32、8たまるのに864、1時間ちょいか。どうしようかな。行くならでも40いるんだもんな。アビスの栄勝者。元素ある程度解消できる能力を持つ。一部攻撃やキャラクターにダメージを与えた時、キャラクターの元素エネルギーを消費、消耗。へえー。飲み物取ってこようかな。クレイジーな人たくさんこんばんは。フォローありがとう。ちょっと飲み物取ってくるわ。福引き出そう。ちょっと一瞬飲み物取ってきますね。
ほい、戻った。どうしよっかな。まだ仕事が残っているんだ。誰をパワーアップさせていくかだな。やっぱ生物かな。ちょっと一回一人で挑戦してみようか。僕は仕事に戻ろう。あのやつ今回復しとるっけ俺。まあ、微妙に回復して、あの火の生物のところの一番むずいやつ、そこをちょっと自分一人でもクリアできるようにしときたいんですが、今んとこまだいけてないと思うんやな。そこがいければ多分全部一番難しいレベルのところまで一人でいけるようになると思うよ。ちょっと濃縮作れてないけど、これだっけ、これじゃないな、これか、ここね。ちょっと行ってみようか。あ、雷さん お疲れ様。一応アサルトリリー入れときました。なんかまた動き出しそうな予感がするな。さて、ここ一人で行けるようになるんじゃ、わしはそうなるんじゃ、90行くんじゃ。ディルックさんでも使い物にならんよな。どうかな、アビス大型、そのスライムだけディルックさん行けない。そっち国生産で対応すれば、ちょっとご利用していけるかな、ちょっとご利用していけるかどうかだけやっていい。はい、ちょっとディルックさんも入れていってみよう。言うて通常攻撃もあるからな。どうかな、いけるかな。アサルトリリーも1時間あたりどれくらいポイントを期待できるかっていう、その平均値みたいなの出したいな。これで間に合わないパターンなんだっけ。待て、これでやってプラスされるっていう、そのパターンね。地味にスライムやりながら、でこっからは、こっから多分もう普通なんよ。ただはディルックさんも全然出れるんで、変えよう。
まずは言うてもこっち方ですか。綺麗にしま。最初の炎スライムだけちゃんと倒せればいけるな。最初の炎スライムでちゃんとやれれば問題ないわ。いけたオッケー。ここ何気に初だな、一人で行ったの。最初の炎スライムが硬くて一人でやれんかった。あとは余裕だね。最初の炎スライムさえ行ければ一面チームで。おっしゃ、あ、この帽子初めてだ。やった。あ、これで怖いものはないな。最初、まあ、リルクさんどうなんかな。イレンと後半多分きついから、やっぱいてもらってという感じになるか。これで一応国政さんとディルックさんとモナさんの生物が、全員20まで行きましたよと。あとはモナさんという状態。幻想熟知、幻想チャージ、幻想熟知がいるんだけど、チャージがいるんだっけ。元素チャージか。まあ、とりあえず今は装備してるのも上げ切ってしまう。元素チャージ、攻撃力系のやつがいいな。あ、元素熟知、元素熟知がいいか。OK。 一応一通りもうみんな星5の生物が行き渡ってはいるという状態だね。騎士団の奴らに相手を。須田千美さんとこ同説36まで短い時間に上がってます。どんどん来られます。やば、すごすぎる。
さっき何本上がったって言ってたっけ？ 1 万2千2万何本って言ってたっけ？2万7千ポイントくらいだったのが今4万9千って書いてあったから、ってことは2万2千上がってるってこと？この今の配信つける前で。やばくない？マジでやばくない？それ半端なくない？え、そしたら1日2万いける可能性あるってことよね。ちょっとポイント見よう。あ、 C1 の昇格目安が今15万弱、14万8千とかで15万くらいだから、これ狙えるね。 B2 で、 B2 から、B1 に上がるのが現在24万とか25万とかなんよ。でも B 帯に上がれば、ウィークリーミッションが5万ポイントになるわな。だから20万、1日平均なんぼなんだ、5万だから、それ以外で20万いけばいいんだから、7、3、1日あたり3万ポイントくらい取っとけば安心みたいな感じか。でもあるな、範囲内じゃない、それくらいいけるんだったら。だって今すだちみさんがやってるの足したら合計で3万ポイントくらいいきそうな勢いよね。やばいです。すだちみさん、今朝からいくらポイント上がったか教えてあげてください。今配信してんでしょ。なんか過去今日遡ったら書いてあるよ。最初2万7千ポイントくらいだったのが、あれやって4万9千になって、でだから今のポイントから2万7千引いたら今日1日でどれくらい上がったかっていうのが。あ、すだちみさんおるの。2万7千中今5万6千です。配信開始が4万8000かな。あ、今日の、あ、今日さっきのか。朝2万7000ちょいで5万6000。じゃあ3万くらいいくじゃん。え、やば。3万だったら7321、26万だから B1 入るじゃん。ね、そう、B、あれ、ウィークリー足したらね。C1 の昇格目安が14万8000。まあ、15万だよな。で、B2 の昇格目安24万1000だから、まあ、25万くらいで考えとけば、25万の週もある。25万の週あるけど、25万だったとしても、計算上、7321のプラス5万のウィークリーいけたとしたら、26万だから、B1 上がれるわな。そしたらな、かなり手堅い。それ、そのペースでいけば。で、B1 から A2 に上がるのは、割と幅があるね。30万くらいの時もあれば、40万近い時もあるから、ここま正直運かもしれない。先週が32万、その前の週が40万くらい、その前の週が34万3千、その前が32万、その前が30万とかだから。ここは運になるかな。40万取れればいけるけど、まあ、30万くらいでも可能性あるくらいの。で、B1 キープするのに、先週が20、降格目安21万3000、その前26万4000、その前24万5000、その前21万7000。なので、まあ、ざっくり B1 キープするのも25、6万くらいで、ほぼ9割型キープできる感じかな。データ上、現状。マジで集中したら、でも、永遠にあるんじゃないこれ。
で、ちなみに A2 の降格目安が、まあ、ざっくり30万ちょい。30万から35万の間くらい。かな。え、すごくない？世紀の大発見なのかもしれん、それ。世紀の大発見なのか。でも思えばさ、あのこのミルダム始めるきっかけもすだちみさんだったんだよな。なんか気にはなってたけどどうなんだろうくらいの考えてて、しかも俺最初ミルダムとミラティブ間違っとったし。幸運の女神なのか。すだちみさんは今夜配信始めて1時間で7000増えたと話してました。やっば、今夜配信始めて1時間で7000、マジ。すごっ。どうしよっかな。今何時か、3時間半だろ。ちょっとインストールしようかな、今インストールしてちょろっとやっとく。今3時間半だろ。1時間くらいやって様子見てみる。すげえな。緊張するけどな。よいしょ。ちょっと今インストールしよう。自分の道を信じてさえいれば、天気が晴れか雨かなんてどうでもいいんだよ。来られる方はデイリーコメント紹介失礼しますと話してる人もいます。全然いいよね。全然いいでしょ。これだな。評価も高いね。札束で殴り合うゲーム。評価とレビューと札束で殴り合うゲーム。まあ課金できるゲームは基本はそういうもんだからな。札束で殴り合うゲームはちょっとウケるな。はい、インストールしております。今DTV でアニメとかやってないのかな。ちょっと調べようか。どうせやるんだな、なんかストーリーに入り込みたいんよな。ちょっと調べるね。え？ DTV サーバーのアクセスが混み合って接続できんのだけど。何？そんなことめったにないのに。あ、入れた。え？大丈夫やな。検索ができない。
検索ができんのんだけど、検索しようとしたらそうなるんだけど。うーわ、どうしたん、なんなん、 DTV どうしたん、ダメだ、今ダウンロード中。騎士団の奴らに相手をさせるべきだな。あ、そうか、放浪寮近いんやな、ここ。まあ主軸として原神はまあやりながらやれるといいかな。ただまあマジでそれでランクキープしたり上がっていったりできるんであればほんまにいいけどな。もうほんとやってみんとわからないよね。原神もさ、マジでここまでハマる予定は一切なかったからな。1時間で7000ってすごいな、すさまじいよな、夜中の時間帯。ダウンロードできたかな。できたね。まあでもあれだな、なんか明日の変な時間にやってさ、そのなんか最初音量とかもわからんから、やっぱ聞いてもらいながらあれせんとまずいもんね。分からんもんね、バランスが。人がおるときにやっぱやっといた方がいいか。でまあ原神もだいぶ落ち着いては来てるから、アクセスで同説自体もね。
やばこれ2回やれるのやばいな。ディルックさんの。しかもあれ 40% の確率だったかな現在。40% の確率で、もう一回打てるようになるんだけど、多分、3回殴ってる間に、3回分抽選がある気がするんだよな。ほら。最後のところで、時計の音でカチカチカチってなると、すぐ元素スキルがもう一回打てる状態になるんだけど、リリックさんの場合3回打てるから、かなりの確率で、やれるな、あれ。まだまだ見てますから。どうしようかな。ちょっとこの切りがいいところまで4時間になったら切り替えようかな。そんなことあるんだな。でもすごいな。まあ、そのイベントが終わったらどうなるか分からんけどさ、まあ、それくらいの今聞いたくらいの数字だったらマジでランク上がるレベルだよね。あ、ちょ危ねえ、俺今日人活部行ってねえわ。忘れてた。ゲーム何もやれてないから、なんか他の期待してくれとる人もしおったら申し訳なく感じるけどな。いやでもおらんか、おったらもっと配信来とるか。直樹さんも挨拶ごきげんよう言うんですね。早く聞きたい。なんかすごい恥ずかしくなるな。ごきげんようって書いてる人がいたら、あ、ごきげんようっては言うよね。その流れで言おう。その流れで言おう。ご機嫌よう挨拶されてます。マジ俺なんか全くそのアニメを知らないからすげえ怖いんだけど、なんかその文化を理解できてないのがすごく怖い。大丈夫かな。ちょっとアニメとか見て勉強せにゃいけんわ。それ原神始めた時も、なんか推しのキャラとかいますかとかよく聞かれたもんな。
よくわかんないですとかって答えてたけど。DTB にあるんかだけを調べたいのに DTB がなぜかあれないな。サーバーが混み合っとんよな。またじゃな。ググったらなんかね、違うのが出るんよな。なんかなんていうん、動画配信サービスをご紹介しますとかって最終的に誘導するあのパターンばっかり出ちゃうんだよな。プライムビデオだったら見れるんだ。プライムビデオか。モラ。モラ、ルピカって書いてある。まあ、まあ原作知らなくてもゲームしちゃいけないってことはないからな。どうにかなるか。揚げ中のものなんかあったっけ。いいよな。まあ星4武器はどうせ揚げるしな。組合官にはまだ仕事が残っているんだ。君は休むといい。僕は仕事に戻ろう。まあ揚げ切っとんだよな。たまにはのんびりするのも悪くないだ。でもないんだもん。これ突破できるんか。まだ仕事が残っているんだ。君は休むといい。僕は仕事に戻ろう。これ強くしてでレーサーに渡して、これを他のやつに渡してってやっていきたいな。水元素または雷元素の影響を受けた敵に対するダメージペースでかいよな。
スタチミさんのところ6万1000超えました。やば。1日でどれくらい上げれるかっていうのが結構大事だからさ、2万7000から始めて2万7000ちょい、6万1000、すごすぎん。6万1000、53なんぼっけ、4万の3万3万4000かな、ん6万1000、2万7000から始めてんだから4万の騎士団の奴らに相手をさせるべきだな、7000だから3万6000かな、3万6000違うよな。あれ頭が与えて、すっごい、すっごいよな。いや、すごすぎん。半端ないんだけど。マジで、A 体あるで、それ。ワンチャン。B 体は硬いな。そのペースだと。すげえ。コイン配信始めてから1万3000増えてください。マジ？何それ、すごすぎる。バブルやん。何そのバブル。ミルダムバブル始まっとるやん。やば。バブル来ちゃってんじゃん。まだ2時間経ってません。やば。バブルもええとこやん。そんな世界があるんじゃ。それマジで寝る間も惜しんでやったらマジで A 体あるよな。え、すごすぎん。ミルダムのスマホゲー事情はどうなんだろうね。やってる人多いのかな。手軽ではあるもんね。そこでそんな状況が発生するっていうのはにわかに信じがたいんだけど。でしかも人気のゲームっていうのは。でも事実としてそうなってんだもんな。は不要だ。君は好きにすればいい。ちょっとあと2分くらいしたらデータ取って切り替えてみようか。ちょっとだけ最初どんな感じでできるか、そのスマホの配信自体に慣れてないからちょっとそっからなんだけど、重い腰を上げてみようか。だってさ、だって俺十何時間とかやってさ、あ、5000ポイントくらいかみたいなことをやってたじゃん。原神とかもでもそうよ。
十何時間とかやって、あー5000、1万ポイントいかんのんだなとかで1日やってみたいな世界観だったな。頑張ってください。ちょっとデータ取ろう。大丈夫かな。16177、16177、この1時間452、同節は5 31221317383、ね、昇格マイナス15000、降格マイナス1万、あ違う違う、マイナス1200。これでも言うてさ、毎時間降格目安の差を縮めていってはおるんだけど、全然桁が違うっていうことよな。そうなってくると、じゃちょっと一旦切ってんで、スマホの方から配信してみるわ。んで、いろいろ、なんか、わかんないというか、なんか、どうなるかわからんけど、うん。なんかやり方調べながら、やってみようと思いますんで、ちょっと待っといて、うん。ちょっとやれるだけやってみるわ。うん。で、お休みモードにしてやってみるわ。音声とかね、了解。そうそう、ゲーム音と俺の声のバランスとかがマジわかんないから。じゃあ一旦終わりますね。ありがとうございます。終わります。